おすすめのロボット掃除機を紹介します。こちら、レファントの M210 です。これは 19,999 円と、ロボット掃除機の中ではめちゃくちゃ安いです。厚さが7センチと非常にコンパクトで、ベッドやソファーなどの下も簡単に掃除してくれます。ちょっとした段差も楽々乗り越えちゃう。また、ゴミも 500ml とかなり入るし、専用のブラシで綺麗に掃除できます。吸引力も強く、髪の毛なども絡まりにくいし、専用のアプリで掃除した場所の記録が可能です。さらに、リモコンやアプリからホームに自動で戻ります。ちょっと時間はかかるけど、これはありがたい。ロボット掃除機を初めて買うという方には非常におすすめなので、ぜひご検討ください。